こんにちは、沼です。パワープルアプリやっていきます。今回は、無課金、美課金向け、救援局グランドスラムガチャ、引くべきか、引かないべきか、やっていきたいと思います。で、毎回ですが、結論から述べさせていただきます。今回のグラスラ、引かなくていいです。というのが僕の結論です。もしくは、石がめちゃめちゃ余っている、無課金、美課金の方、ぜひ、佐伯、モネ、そして明日ね、狙いに行ってください。で、ここから、じゃあどうして引かなくていいんですかという理由を、まあ僕なりの見解を述べさせていただきますので、気になるなという方は見ていってください。特に気にならないよという方は、他のサクセス動画やガチャ動画で楽しんでいただければいいかなというふうに思います。で、このガチャをまずさらっとおさらいしていきましょう。初回30個で回せて PR のバナー内キャラ、2回目 SR、1枚確定のパワーストーン40個で回せます。3回目バナー内キャラ確定と、佐伯、モネ、アスネですね。そして4回目は SR1 枚確定で、ランダム。5回目に PSR のバナー内キャラ確定というガチャになっております。で、6回目以降は、ここがミソなんですけど、PR 以上の黒とモネ、博多、アスネ、そして佐伯から1枚出現の、しかも、モネのダイアップ、佐伯、そしてエプロン、博多アスネのショーアップがかかっているガチャになっています。で、何がミソかっていうのが、ここの10連目から50連目まで、ピックアップはなしになっています。なので、普通にランダム抽選で95キャラから、いろんなキャラが出るという状況になってます。で、その状況というのは、まあ、非常にこう副産物が出にくい。まあ、副産物で何かが上限解放したとか、あとは持ってない PSR 来たとか、まあ、このキャラ使えるキャラ来たっていう喜びが、そして副産物としての旨味がほぼないガチャになっているかなと、まあ、個人的には思います。もちろん、この PSR の確定、50連目の確定は、佐伯も現状最強キャラですし、博多ですね、そしてモネも今のところ最前線を走っているキャラですというところで非常に旨味はあると思います。ただ、無課金、美課金の方がこの50連目まで走った上で、こう、得をできるかどうかっていうのは、826、そして来たるフリート高校のキャラによるんじゃないかなと。いうふうに思ってます。もちろん、佐伯を抜ければ、その佐伯が誰かに抜かされるっていうことは考えにくくて、あっても並ばれるくらいかなというところです。なので、佐伯が抜ければ母体がいない方は大勝利、大勝利、万々歳でいいと思うんですけど、まず、上限のない博多、明日ね、そして、もしかしたら826のキャラで総力上限が来るかもしれないので、出番が少なくなる可能性のあるモネ。まあ、この辺を考慮したときに、サバカの方はどうだろうなというふうに思っています。サバカの方はアスネのガチャ一切引いてないんで、そもそもアスネの SR もいないし、まあ、この3人の中でね、PSR 何出てもうまいので、もう本当にこういろんなことを考えたんですけど、今回はスルーということで考えております。逆にじゃあ何が美味しいのというのが、まあ、この PSR の確定枠、そしてこの6回目以降が PR 以上の黒とモネ、博多アスネ、佐伯、まあ、ここが必ず1枚出現というところで、かなりモネを解放するという意味では非常にいいガチャになっているのかなというふうに思います。なので、まあ、黒とモネ、そして、で、ショーピックでついてきている博多アスネ、佐伯。まあ、ここの解放が全体的に進んでないという無課金、美課金、そして普通に課金をされる方には、まあ、いいかもしれないと。ただ無課金、美課金の方がこの6回目以降もジャブジャブ回していけるかというと、まあ、難しいかなというふうには思うので、まあ、僕の考えとしては、今回は、石を貯めておいて、フリート高校、まあ、来たるフリート高校、そして、その先に待っている826に備えるべきなのかな、というふうに思います。で、もっと言えば、だったら、たっ
ッチ非効果っていうのもあります。で、サバカの方はタッチもミックスも何にも引いてないんですけど、このタッチのガチャが結局今、みなみちゃんが最前線の投手相棒キャラというところで、まあ、この30連目のところで、まず2分1、まあ、50% で可能性があるというところと、まあ、50連目でも可能性が2分1であると。で、6回目も PSR で2分1。で、最悪7回目まで行けば選択ガチャで必ず取れるという形になっています。もちろん70連での保証というのはかなり重たいところではあるんですけど、まあ、上のガチャで50連する力があるんであれば、まあ、どっちかというと、まあ、タッチのガチャを引いた方がいいのかもしれないなというふうには思っています。で、この2キャラでピックアップが 23% ですか。かかっているというところで、まあ、道中で出る可能性も、まあ、大きくはないですけど、ありますし、まあ、普通にみなみちゃんが出たら撤退っていう形でいいと思うので、まあ、こっちのガチャを引いとくと、まあ、マントルでしばらくは投手、まあ、うまい具合にやれるんじゃないかなというふうにも思っております。なので、まあ、僕は、まあ、副産物も、まあ、なんとも難しいところというところ、60連目まではピックアップない。まあ、ここのあたりは考えなきゃいけないのと、まあ、PSR でたとえ狙いのキャラが例えばモネ、もしくはアスネ、まあ、この2キャラを狙っていて出たとしても、その場では喜べるかもしれないんですけど、将来的なところで、この2キャラが生き残ってるかって言われると、まだわからないなと。特にモネは、このタイミングで大ピックアップも来るというところは、まあ、一つ考えておくべきこと、まあ、覚悟はしておくべきことかなと思います。ただ、この僕の勝手に言ってる予想っていうのは根拠はもちろんあって、例えば8、2、6のキャラが総力上限来るかもしれませんねと。まあ、その前兆として、矢部くんあり、そして、しぐれあり、もっと言えばテルモリありと。まあ、6上限が組めるようになってきたと。いうところと、まあ、6上限するにしても、今のところこう、二股前提っていうのが、なかなか難しい形にはなってますと。特に総力上限のところはモネ一択でずっと走っているので、まあ、ここにピタッと来るのはやはり選手権彼女。で、もしくは相棒とか。で、総力上限が来ると話変わってくるのかな、というところですね。なので、まあ、その諸々を考えると、まあ、新キャラ、826のキャラ、もしくはフリート高校でも、総力の上限のキャラが来る可能性が高いですし、まあ、今のところ、もうね、に突っ張るのはどうなのかな、というふうには思ってます。なので、であれば、まあ、投手の方に行った方がいいのかな、というところで、今のところは考えています。で、まあ、ただガチャ全く引かないのもあれなので、このガチャ会では、SR のチケットですね。今、99枚あって、倉庫にも期限切れそうなのが、そこそこあるので、まあ、10連させていただくのと、あとは、ミックスの確定枠5回目、まあ、これが残っているので、これだけやろうかなというふうに思います。で、皆さんに楽しんでいただければっていうところですね。では、行きましょう。まあ、かなり詳しくは話をさせていただいたので、まあ、僕の言いたいことが伝わったんじゃないかなと思います。あとはこれでワンチャンスいいキャラ出ろと思っている。まあ、モネとか出ろと思っている。大声素晴らしすぎるぐらい出るね。おお、みなみちゃん出るやん。すご。はい。ということで、みなみちゃんが1枚出ました。これは、サバカにマジで行ってほしいレベルだが、他は、まあ、お察しでしたね、という感じでした。ただ、まあ、限定キャラはやはりこういった形で出るので、今、SR のガチャ券使い時ですよっていうのも合わせて言いたかったです。そして、いやしょうか。まあ、層が出てほしいのと、ワンチャンス PSR 確定で、おとみ。まあ、この辺が出てくれると、まあ、非常に嬉しいな、という感じです。行きましょう。お嘘マジキラン。うわあ、まあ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 、そうですよね。ああ、おとみでしたね。まあ、そうだよな。虹来たからな。だいぶ期待したんだけどな。はい。ということで、まあ、こんなもんですよね。世の中という感じのガチャ結果になりました。
まあ、これを見てどう思うかは皆様の自由ですし、皆様がこう貯めている石、もしくは課金して置いてある石、まあ、これをどう使うかは皆様次第です。ただ僕は僕の中でこういろんなことを考えて、まあ、この、こうなんでしょう。本赤もそうですし、特にサバ赤の方は、まあ、ガチャの方には目を光らせて、かなり厳選して、引いているとは思うので、まあ、少しでも皆様のお役に立てていれば嬉しいかなというふうに思います。あとは逆に皆様から、まあ、僕はこう思います、私はこう思いますよというご意見をコメント欄に寄せていただけますと、見た方、まあ、この動画を見てくださる方にとって、まあ、有益な情報になるんじゃないかなというところで意見交換ができればいいかなと思っております。ぜひぜひコメントの方を寄せていただければ嬉しいです。今回の動画は以上となります。ぜひ皆様のチャンネル登録、高評価お待ちしております。また Twitter のアカウント名をコメント欄に書いておきますのでフォローいただければ嬉しいです。また次の動画でお会いいたしましょう。